どうも皆さんこんにちは、あきらです。Apple クリエイタースタジオ新しく始まるということで、今回はね、こちらを皆さんに徹底的にね、先行レビューという形でお届けできればなと思います。今年の1月29日から提供がね、開始というところで、Final Cut Pro とか Logic Pro みたいなプロ向けのね、クリエイティブアプリとかを一括でね、利用できるようなものになっています。で、そして2024年にね、Apple が買収した Pixel Meter Pro とかもね、正式にラインナップに加わりまして、動画とか音楽制作に加えて静止画のデザインですね。これも非常に重要なところ、ここもね、追加のアプリとしてね、使うことができるようになります。とはいえ、これサブスクなんですね。買い切ることはできません。で、サブスクかってなっちゃうね、方もかなり多いかと思うんですけれども、実はですね、結構安いんですね。料金プランとしては、個人プランが月額1780円から、で、年額で17800円。約10ヶ月分の料金で12ヶ月間利用できるようになります。で、特にやばいのが学生教職員プランですね。Apple って商品の購入の時にも学生教職員プランというのがあると思うんですけど、あれかなり安くなりますよね。これがクリエイタースタジオでもあります。これの値段が恐ろしくて、月額480円で年額4800円とかなり安くないですか。学生さんは毎月ワンコインからこのね、全てのアプリケーションにアクセスをすることができるんですよ。だから MacBook Air とかのローンにプラスでね、500円上乗せするだけで、これら全てをね、使うことができると。これはかなりやばいんじゃないかなと個人的には思います。マジで僕が学生の時にあれば絶対これを使ってたなと思います。そしてファミリー共有も可能です。最大6名まで追加料金なしで共有ができるので、家族として使う場合はよりね、お得に使うことができますよね。で、そして Apple のね、良さとして無料体験がまたありますので、基本的に1ヶ月のね、無料体験、プラス、新しい Mac とかね、iPad を購入した方は、3ヶ月間のね、無料体験がありますので、Mac をね、買うと、これをセットでね、一旦使ってみるっていうのも非常にね、いいんじゃないかなと思います。で、逆にね、買い切り版、今までその Final Cut Pro とか Logic Pro を購入した方はどうなるかというと、買い切り版も引き続き残ります。使うことができます。なのでね、買っちゃった人はそのままね、使っていくことができますし、逆にね、大きな投資、Final Cut Pro って今5万円ぐらいするんですね。この大きなね、巨額の投資を避けたい人は、月額数百円とか、人によっては1780円からね、最新のアプリと、で、それだけじゃなくて他のものも使えるようになるということになりますので、なのでシンプル選択肢が増えたというところと、特に学生さんはね、かなり良くなったんじゃないかなと個人的には感じます。ではアプリのラインナップをね、一旦整理しておきたいと思います。どういったアプリがあるかというと、まずは Final Cut Pro、これはビデオ編集とかですね、Mac および iPad で使います。で、Logic Pro、これは音楽制作で使用できるようなアプリで、こちらも Mac および iPad で使用可能です。そして Pixel Meter Pro ですね、これは画像とかデザイン編集ですよね。iPad では初登場となりました。で、Motion というアプリですね、これは 2D とか 3D エフェクトをね、作成できる Mac 専用のね、アプリケーションとなっています。そしてコンプレッサー、動画のね、書き出しとか出力設定をね、より深くね、設定させたりすることができる Mac のアプリケーションです。そしてメインステージ、これはね、ライブ向けの音楽管理というところで、こちらも Mac 向けのアプリになっています。で、これらのクリエイティブアプリソフトに加えて、さらにね、3つのアプリケーションがあります。これが生産性アプリ、Apple iWork とまとめていると思うんですが、こちら Keynote、Pages、Numbers、これは分かる方は多いと思います。Windows PC での Word、Excel、パワーポイントみたいなものの Mac 版ですよね。もともとこれらは無料で使えているものにはなるんですけど、新しくプレミアム機能が追加されるといった形になります。このプレミアム機能は今回のね、クリエイタースタジオのね、サブスクリプション限定になるんですけれども、このサブスクユーザーに限っては新機能とか AI ツールっていうのを利用できるようになります。で、この iWork のね、この3つに関しては引き続き、サブスクを登録しなくても無料でね、元々のようにね、使うことができて、サブスク登録をすればプラスアルファでいろんなね、機能にアクセスができる制限が解除されるといった形になってきます。これもね、詳しい内容後ほど紹介するんですが、これ結構ね、進化も大きいですし、かなりね、便利な機能が揃ってるなという印象なので、ここちょっとね、楽しみにしておいてください。っていうのが、この Apple クリエイタースタジオ新しいね、サブスクサービスの概要という風になっています。今回はしっかりとね、使ってみて、どういった機能があるのか、どんな感じでね、新しい機能にアクセスができるのかというところが大事になってきますので、ここから実際にね、デモをしながら、こういったことができますよっていうのを皆さんと一緒にね、確認していけたらなと思います。ではまずは Final Cut Pro からね、見ていきたいと思います。Final Cut Pro っていうのは動画編集ですよね。映像制作であったりとか、いわゆる動画をね、高品質に編集ができるソフトになっていますと。で、やっぱり Apple が開発しているので、めちゃくちゃね、Mac で使うと動作が軽いっていうところもあるし、多くの YouTuber さんが使ってたりとか、僕も一時期 YouTube 編集に使っていたような編集ソフトになっています。ではね、どんなことができるようになってきているかっていうと、まずね、検索機能が非常にね、強くなっています。ここのね、Finder みたいな
タブからここでね、フィルタリングをね、していくことができます。ここから文字起こしやビジュアルどっちか、要は音声をね、文字起こしして、そのね、音声内容とか、テキスト内容を、検索をする。もしくはビジュアル、要は映像のビジュアルですね、イメージで検索していく。これどっちかを選ぶことができます。例えばこれビジュアルにしてあげて、例えばここをカート、やってあげると、このようにですね、実際に僕がね、車の紹介というか、そういった動画を撮ってたんですけど、こういったね、実際に車が映ってるような映像をサーチして、このようにね、もうタイムラインに入れていくことができるようになります。で、今のところですね、これ日本語検索をしても出てきますね。なので、一旦これ対応してると言えるんじゃないでしょうか。で、ただ文字起こしの方は日本語対応してなさそうで、例えば明らかにね、言ってる場所を探すと、例えば、こんにちはとか言ってるので、こんにちはで検索をしてあげても、ちょっと出てこないんですよね。なので、今はまだ日本語対応してないかと思うんですが、ただ英語とかだったらね、聞き取ることができます。例えば、スタートと言ってるね、クリップがあって、これをね、じゃあ使いたいとなれば、今ね、こうやってスタートというね、文字が出てきたところをね、検索してくれてますので、このプレゼンテーションをね、始めていきましょうみたいな感じで、スタートって言ってるワードをね、こうしっかりと見つけて、そのね、部分をしっかりとね、こう分かりますかね。このもっと他の尺があるんですが、しっかりとピンポイントでそこの部分を検索してサーチしてくれるといった形になります。なのでこのフィルタリング機能はかなり良くて、文字起こしでもビジュアルでもどちらでもいいので、女性とかでね探す時も非常にね楽になったりしますし、あとはカメラとかでね検索をすると、カメラが映ってるクリップ全部ね出してくれたりします。でこれ日本語の単語にしても多分これはこれぐらいやったら変換されて検索してくれるといった形になりますね。どうでしょうか。これはね、結構いい機能が増えたんじゃないかなと思います。で、そして続いてがですね、ビート検出もね、できるようになりました。これはね、ロジックプロのね、AI 技術を使用して、音楽のね、バーとかビートをね、自動で検出して、それらをね、タイムラインに表示していくことができるようになります。例えば、このタイムライン上のね、この音楽を右クリックして、ビート検出を有効にすると、こういう風に音楽のビートがね、ある部分で目印のようなものをつけてくれるようなものになります。なので、基本的にここに合わせて編集をすれば、かなりテンポ感のいいね動画に仕上がります。なんで例えばこういう風な大きなところで映像を切り替えてあげたりすると、でここの2個目でまた切ってあげて、こうやって当てはめたりしてあげると、でさらにね次ここの半分のカウント数で切り替えてあげたりすると、ちょっとこれ引き伸ばしましょうか。でここをちょっとね、ここの登場シーンを逆にここら辺に伸ばしてあげた方がいいかなと思うので、若干ね、じゃあここのクリップをもう一回インサートにしてあげて、でここでねまた人物登場させたらいいかなと思うんで、こんな感じでこうかな。ちょっと綺麗にね切れてなかったんで、でこのポイントにしっかりとこの分かりますかね、くっつくようになってますので、パチンと。なのでこういう風にとかでインサートをここから入れてあげる。でまたワンちゃんのシーンにして、ここのねメインのカウントからまたここで切った方が綺麗かみたいな。っていう、要は音楽のね音に合わせて編集がしやすくなった機能になっています。でこれまたね消したいときは無効にしてあげれば一瞬で消えますので、どうでしょう。ここのね波形の部分をね、よく見ていくっていうことをしなくても、このねビート検出で音楽のね、合わせの編集がかなりやりやすくなってるかなと思いますので、これねぜひ使っていただければなと思います。で続いてモンテージマーカーっていうのかな。これは AI をね活用してハイライトをね自動的に組み立てるようなものになっています。ビデオのね長さの調整であったりとか、追加クリップのね、挿入が非常に簡単になりますし、実際にね AI を活用したこのハイライトを使って自動的にねタイムラインを組んでいくと、そういったことができるようになっています。という感じでファイナルカットプロでこんなことがねできるようになってるんですけど、まだまだあるんでちょっとね、ここからまた違うソフトを見ていきたいと思います。次は Pixel Meter Pro ですね。この Pixel Meter Pro ってね、Apple の画像編集ソフト、いろんなこう合成とかもできたりするんですけど、これがね、今回から iPad にも登場しています。ちょっと今回ね、もう Mac でやってしまおうかなと思うんですけど、いわゆる Adobe の Photoshop のようなソフトですね。デザインを作成することが非常に簡単なものになっていて、iPad で使うと Apple Pencil をね、使って、完全対応していますので、手書きのね、タッチのこう追加とかも可能になっています。で、Paint ツールも Apple Pencil にね、最適化された筆圧感知っていうのがペンシルプロであったじゃないですか。あれをサポートしているので、なのでこの Mac である程度作業してペンシルだけ iPad でやってしまうみたいな、そういったこともできるようになっています。じゃあまずね、新規のね、ファイルを作っていきたいと思うんですけど、そもそもね、テンプレートがたくさんあるので、大体こういったものから使いたいなっていうのを、
選んでいくといいと思います。僕が結構いいなと思うのが弁当箱グリッドっていうのが良くて、こうなんか新しいプロダクトを作った時にこういう風にこんな機能がありますよっていうのをアップルよくやってるじゃないですか。こういったものが作ります。実際にね、僕キャンバでね、自分たちのサイトのねものをこういう風に作ってたりするんですけど、これのテンプレートもあるので、これめっちゃいいなと思いました。でやっぱりね Mac ならではの良さっていうのがクリップボードのねものをそのまま使うことができます。今ファインダーでちょっとこのクリップをねコピーしていたらこれになるし、他のこっちにしてあげればクリップボードが変わるんですよね。こういう風にクリップボードに入れたものをねそのまま作成することができるっていうのもめっちゃいいなと思います。でこの Pixelmator Pro ってレイヤー構造になっているので、いろんなねレイヤーをねしっかりと重ねて編集ができるっていうのもやっぱりね魅力かなと思います。でオンオフもできますよね。でまずねちょっと見ていきたいのがここですね、自動補正ですね。これを使えば一旦ね、綺麗に画像をね処理してくれます。ちょっとねこれも実際に僕が現像した写真になるので、あんまりね明るすぎずにはしたいっていうところではあるんですけど、無編集のね、写真とかはもうこれで一発でね結構綺麗に、仕上がってくれます。で基本的なね補正はもう全然できます。こういう風にね特定のカラーの配色をね決めたり明るさを出したりとかこういったこともできるようになってますし、あとはこのバランスのところからカラーグレーディングのようなものを変更することもできます。ミッドトーン、中間色を変更したり、ハイライト、明るいところの色味をちょっと青に持っていたりとか、ね、でこのハイライトの明るさとか暗いところのシャドウ具合の色のね乗り方とかを変えていくことも可能だったりします。で Pixelmator Pro 実はいいなと思ったのがラットが入るんですよ。これね実際にいろんなねラットを入れることができて、これねちょっと自分で作ったラットとかだったりするんですけど、こういう風にねラットの適用ができたりするので、映像制作をよくやる方はラットって使う人多いと思うんですけど、なので写真と動画のね色味を合わせやすいっていうようなメリットもあるなと思いました。だから結構考えられてるソフトだと思います。ではね次はちょっと自分のねプロフィール画像とか作ってみようと思うんですけど、このプロフィール写真のねせっかくなんでこの辺からいきましょうか。じゃあどれがいいかな、この辺にしてみましょう。これを作成します。はい、こっから自分のねプロフィール画像に変えていきたいと思うんですけど、これをねちょっとチェンジさせましょうか。こっちかな。これでファイルから置換で空き家プロファイルこれにしましょうか。でこれにするとこういう風にね自分のプロフィール画像を入れることができますね。こんな感じにしましょう。で新機能としてここのね、背景除去めっちゃ早いこんな感じで綺麗にね背景を除去することができるようになりました。なのでめちゃくちゃね簡単に背景をね変えることもできますし、こっから、シェイプとかね、長方形入れてあげて、でこれのねサイズもまたね一緒にしてあげて、でこんな感じとかかな。でちょっとあまりにも明るいのでこのねシェイプのグラデーションを、例えば暗め、こっち明るめにした状態でこっちを暗くトーンを下げて、でこれとかももうちょい下げててもいいかな。どうでしょうかね。でこの真ん中からにしたこっちの方がいいかな。で明るさの調整具合もうちょい明るくてもいいかもしれませんね。こんな感じとかどうでしょう。っていう風にやってあげるとすごくいい感じになりましたよね。で僕のこのイメージ自体にも、このね補正をかけることももちろんできますし、結構エフェクトがねそもそもいい感じなので、こういう風にヴィンテージのね加工をしてあげたりとか、こっちいいな、これいいね、悪くないね。モダンフィルムとかでこれいいね、これにしてあげてちょっと強いのは切ってあげる。例えばカラーは濃いのはいらないね。曲線もこれは残しておいて、でこれでちょっとコントラストを弱めにしてあげようか。でちょっとこのガビガビになっちゃった感じをあえて粒子でごまかすというねのはいかがでしょうか。いかがでしょうかというか、どうでしょう。結構馴染みましたね。これでさらにエフェクトを追加したりして、こういうちょっと全体をなじませた。これいいね。このエフェクトにしてカラーコントロールは切っておこうか。曇り、これはあってもいいかもね。いいんじゃないでしょうか。こういう風にいろいろとねできますと。でテンプレートにあったこのセーフエリアガイドっていうのを出してあげると、これでだいたいこの辺が入るんじゃないかっていうのをね見ることができたりしますので、なのでこの状態で後からねリサイズしてあげてもいいと思うんですけど、こういう風にね一瞬でプロフィール画像をね作ることができました。では次の新機能なんですけど、こういったねサムネとかですごく使えるなという新機能で、解像度のアップができます。これはねちょっと僕キャンバで作った素材になるんですけど、サムネを作るときに結構動画の切り出しから使うんですね。なのでここにピントがあっていたとしても、ここら辺が若干ピンがボケちゃうとかよくあるし、やっぱり結局ね YouTube のサムネサイズに1回作っちゃってるので、これをねそのままホームページとかに載せようとするとちょっとやっぱ荒い画像になってしまってると、そういった時にね使いやすいのがここのね画像ツールから超解像技術というものを使ってあげると、
できました。で、これビフォーアフター見れるんですね。こっちの、これが元の、解像度になってて、これを、結構はっきりさせましたよね。この数字のピクセルとかが結構ちゃんと認識できてて、4、5.6 っていうのを見ることができたりとか、あとはね、正直ここはね、結構もうボケちゃってるので、無理かなと思うんですけど、とはいえ、ちょっとこの粗さがなくなったかなっていう、ピクセルがね、消えたかなっていうのと、あとここの文字とかも、ちょっとボケてるのが、綺麗にね、わかります。このね、ソフト上で入れたんじゃないかと思えるぐらい、綺麗にピクセルが変わりました。要は実写のものと画像デザインとか、あとテロップ系のものを全て一挙に解像度を上げるっていう作業がめちゃくちゃいいなと思いました。だからアフター一番最後にこれをね、やってもいいかもしれませんよね。という感じでいろいろあったりとか、あとはね、結構物販してる方にはすごくいいなと思うのが、こういうね、なんか T シャツとかのなんかこうサンプルのねロゴとかを変えることができたりするんですよ。もちろん人物も変えたりしますし、例えばここのねロゴを、じゃあ一旦自分たちがやってるねこのサービスのビジュアルパークとかいうのを置き換えてあげるとこんな感じになったりしますし、でここのねワープを編集にしてあげればもうちょいこうしたいなっていうのを厳密に変えることができます。でここにカーブイージングみたいなのがついてるので、このまま滑らかにしてあげたりとか、ちょっとこの辺はもうちょいこっちに寄せようかなとか、こういったことができるようになったりしますね。で、さらに色のね、塗りつぶしとかがあるので、ここをね、自分のイメージに近いようなカラーにね、変えていくっていうことももちろんできたりするわけですね。で、さらに、テキストとかを入れてあげるとか、で、これをちょっと上に持ってきて、例えば、ビジュアルパーク。これは僕たちのブランドですが、こういう風に作って、このね人物の後ろにかぶせたいとなればやっぱレイヤー構造になっているので、これをコピペして、でさっきの背景除去を一発でかましてあげて、これで人物だけをまずは取ってあげると、そうすると人物だけのコピーができましたね。でこれでテキストをこの間に入れてあげれば人物で後ろを隠せるというわけですね。どうでしょう、一発でこんな感じで作れました。こういう風にやっぱりねレイヤー構造で使ってあげると、なんかこうスタンプとか作ってあげて、でグラデーションじゃなくカラーにして、でこのカラーをこの辺のブルーにしてあげて、どうでしょうかね、こんな感じでもう一個作ったり、ちょっと小さくさせたりで回転させたりとかね、こんな感じでね、自分が例えば T シャツを作っていたらこういう風にね、インスタグラムの宣伝用の画像を作るみたいなことが、一瞬でできると。僕キャンバーとか使ってるんですけど、やっぱりレイヤー構造の使いやすさはというか、マスクとかはこっちの方が使いやすいかな。フォトショップとどれだけね置き換えれるかっていうのはちょっと僕はプロのデザイナーではないんでちょっと難しいところではあるんですけど、最低限全然こんなぐらいのことは誰でもできるかなといった感じですかね。で続いてロジックプロですね。ちょっとねこれ僕完全に初心者なんでちょっと今回はね細かくは紹介しませんが、こちらもね同じくね AI 機能が拡張したみたいで、 AI セッションプレイヤーがね強化されて、よりねハイクオリティな楽曲を AI 生成できるように、ね、なったみたいです。このロジックプロってね本当に初心者からねプロのアーティストまで幅広いねユーザーに使われてるみたいで、それこそ夜遊びのね綾瀬さんとかも使用してるっていう話は結構ね業界でも有名だったりはするみたいなんですが、ファイナルカット同様で Mac にね最適化されているので、直感的かつ安定したパフォーマンスで、楽曲制作ができるということになるので、ぜひね興味のある方はこちらもねチェックしてみてください。という感じで次は iWork のね新機能を試していきたいなと思うんですが、これがね結構僕思ったよりマジで良くて、特にやばいのがキーノートの AI 機能ですね。要はプレゼンテーション系のもののサブスク限定機能が結構グッジョブです。これ本当にちょっと見ていきましょう。こんな感じでね、基本的な、画面は一緒なんですけど、こういう風に、テンプレートがかなり増えますと、ちょっとこの右上にねなんかスターマークがあるものがサブスク限定のね、テンプレートとか、素材とかになってくるんですが、まずねテーマを決めてあげて、何でもいいんですけど、これ後から変えれるのでね、なのでウェルネスのボールドとかにしてあげて作成をするとこんな感じで出てきますね。ここまでは一緒なんですが、ここ新規スライドを生成というところで、ここに概要と要点を入れてあげると、一旦自動でスライドのね、型みたいなものを作ってくれます。ちょっとこれ入れてみましょうか。ちょっとね、プロンプト用意しておりまして、概要に、僕たちのね、EC サイトのこの、ものを入れてあげて、ビジュアルパークのものと、そして要点とか強みとかターゲット、プレゼンの目的、スライド構成とかまでちょっと用意してみましたので、これをこちらに入れてみます。これで生成をしてあげるんですね。そうすると、スライドを制作中と出てきますので、これでしばらく待ってあげます。出てきましたね。こんな感じで一個一個スライドが追加されていってます。こんな感じで。今回ね、スライドの枚数とか順番までね、指定していますので、
結構明確に作りやすいのかなと思うんですけど、日本語でも全然いけてるといった形ですよね。っていう感じで一旦型を作ることができます。これでデザインとか全てができるわけではなかったので、こっからね、どのスライドでどのページで何を話すかっていうのを一旦組めるっていうのは結構でかいかなと思うんですけど、このプロンプト自体もAI で作って、それをね、一旦このスライド化するっていうところでは結構手間は省けますよね。一回一回ページも複製して、この辺のね、テキストも自分でコピペして入れていくのも結構めんどくさかったじゃないですか。こういったことが一旦できますと。で、ここからやっていくことが非常にね、今回めちゃくちゃいいんですよね。一旦この型を作ったら、この新規スライドでね、で、これ後からね、変更することもできたりします。ここから入力を変えていって作成することもできますし、で、なんならテーマ自体はここからね、また変えれるんですよ。例えばこのダイナミックウェーブとかがね、結構良かったんですけど、これに変更してあげると、ザーッと全部トンマナ揃って変わっていくといった形になります。で、さらに2つ目のここを押してあげるとですね、ここで、発表者ノートっていうものをね、生成してくれます。要はプレゼンって、このみんなが見るスライドと話し手がね、話すようなものっていう別であるじゃないですか。要はこっちを作ってくれるんですよね。押してあげれば、そのスライドに対して発表者ノートを生成して、こういう風に、ここで話すべき内容っていうものを出してくれたりすると。これ結構いいよね。なので、ここにも1個ずつ AI が活用されるので、このスライドで重要なことをこういう内容で話しましょうっていうのが見れると。だから話漏れっていうのも防げれるのかなとは個人的に感じています。はい。で、次、スライド整理ですね。これはね、修正箇所があれば、ここでね、自動的にやってくれるというもので、この次ですね。ここから面白いんですよ。画像を生成することができます。なので、例えばこの編集をまだ手作業でね、やっていませんかみたいな時に、ちょっと綺麗なサイズにして、ちょっと太めとかやっておきますが、この状態で、要は背景とか画像を作りたい、入れたいってなりますよね。そういった時にこの画像生成から、例えばですね、ここに映像編集のプロダクトになるので、こういう風にやってあげて、フォトリアルなのか、イラストなのか、アニメーションなのか、で、表示はどうするのか、ローワンハイアングルとか、ここはちょっと任せて、アスペクト比を横方向にする。これで生成しますと。そうすると、そのイメージ画像を出すことができます。はい、できてきましたね。こういう風に、一旦ね、AI がそれに合った画像を作ってくれますと。ちょっと今、ざっくりすぎたので、もうちょいなんかこう、スタジオ感がいいので、かっこいい映像編集スタジオ、風景、かっこ男性、1名とかにしてみましょうか。これでどうかな。で、正直ちょっとこの画像生成はね、若干結構時間はかかりますね。ちょっとこれは待たないといけない。はい、できました。絶対こっちの方が馴染めますね。で、他にも、このムードとかでね、よりこう、もうちょいこうしたいっていうものがあれば、ここから追加して編集を加えていくことができます。ただ一旦これで僕はいいかなと思うので、こっちを挿入しようかなと思います。はい、入りました。っていう感じで、そのイメージに合った画像っていうものを一瞬でね、使うことができますので、なんでこうトップページよりもこっちの方がいいかな。こういう風にして、で、初めてこうデザインを作っていくみたいな感じかなと思いますね。で、このテキストサイズも若干ね、大きくしていって、こんな感じかな。で、こっからのね、細かなフォントとかデザインとかっていうのは、ここからね、組んでいけばいいのかなとは思うんですが、ただこれフォントもね、多分制作時に指定すればいけるんじゃないかなとは思います。はい。っていう感じでね、いろんなこうデザインがやっていくことができますと。強いて言えば、なんかこう特定のね、背景を用意して、それをね、元にスライドデザインを制作できるととても良かったかなとは思っています。個人的にね。というのも僕はね、CP プラスとか、こういろんな登壇イベントとかが結構あるので、キャンバでもうテンプレートを作ってるんですね。なので、ちょっとこのデザインを何個か入れたら、それをね、元にできるとめちゃくちゃ良かったなとは思うんですけど、なのでもうちょい理想を言えば、このテーマ変更で自分のね、スタイルを入れたかったなっていうのと、あとはその一回作ったものを保存できると、よりいいなとは感じはしますよね。もちろんコピペすればいけるんですけど、テンプレート自体の保存とかもできれば、マジで最高やったなとは正直感じました。でですよ、皆さん、まだあるんです。この iWork とかで使えるね、限定のプレミアム機能として、コンテンツハブっていうものがあります。これはですね、テンプレートとか素材とかをね、一気にね、揃えることができる、めちゃくちゃ便利な新機能になっていて、これ見ていくと、ここの新しくね、何かを追加したいときに、コンテンツハブをブラウズというものがあります。ここからですね、こんな感じで、デザインとか写真とかグラフィックスっていうものを自由にここから使えるんですよ。なので、例えばですけど、結構 PC 系のものになるので、Mac 系とか入れていくと、こういう風にデザインがね、出てきますね。で、これでこういう風にね、このね、画像を入れたいとなれば、これをダウンロードして、こういう風に入れてあげると。これちょっと違うページに見ましょうか。で、ここのページで入れてあげて、こういう風にまたデザインをね、追加していくことができたりしますと。
で解決策みたいなページではまたコンテンツハブを出してきて、解決日本語でも出ます。これはそうするとこういう風に出てきますので、じゃあこれにして出てきましたね。これでひらめいたみたいな感じ、ちょっとこれどっちかというとニュアンスは違いますが、これを入れてあげて、でさらにこれらは編集が、可能になってますので、この画像にもまたミラーリングをさせてあげるみたいな、これにしてあげるとかもできたりしますね。ちょっと僕最初にフォントを指定しとけばなという後悔があるんですけど、大体ローマ字とかはこのインターにしとけば間違いないんですけど、これで太めにしとく。はい、で他にもコンテンツハブから、要はこれサーチができるので、こう写真系、グラフィック、背景とか選べます。なので僕とかのサムネでよくあるこのグラデーションカラーとかも全然使えるんですよ。なのでこのままサイズを合わせてあげてですね、で今文字が下にあるので最背面に入れてこういう風にやってあげるとか、なんならこれで背景でもいいかもしれない、みたいな感じで、グラデーション系がコンテンツハブにめちゃくちゃあるのが個人的には熱いですね。僕サムネとかもグラデーションとかめっちゃ使うので、こういう風なものを使ってあげるとよりいいんじゃないかなとは思いますね。ただこのコンテンツハブにですね、ないものに関してはやっぱりこの生成のところからさっきのように生み出してあげる必要はありますので、見た感じ結構あるんですけど、でもまだもうちょい確かに増えてほしいなっていうところではあるので、足りない場合は作ってしまえるっていうのがあるので、そんな困らないし、意外とここにある実写っぽい写真たちが結構 AI 感があんまないっていうか、多分 AI ではあると思うんですけど、結構実写の写真っぽいですよね。実際にはどうなのかわからないんですけど、ちょっとあんまり見分けがつきづらくなってきてるぐらいになるので、こういう風に自分で組み合わせて使ってあげるといいんじゃないかなと思います。はい、という感じでいかがだったでしょうか。結構なことができるんじゃないかなと思います。ではこれらをちょっと使ってみた上での、Adobe Creative Cloud の代わりになるのかみたいなところの意見をちょっと率直にお伝えできればなと思います。まず今回の Apple Creator Studio の方を選ぶべき人っていうのは、やっぱり動画、音楽、デザイン、静止画とか含めて、それらを一人で完結させるような個人クリエイターにはめちゃくちゃ向いてると思います。YouTube とか、SNS のそういったことが中心のアウトプットである人、そして初期費用を抑えたい、そして学生さんとかこういった人は結構この Apple Creator Studio が選ぶべきなんじゃないかなと感じています。でちなみにここまでだとちょっと物足りないところがあるとすれば、写真編集なんですよ。画像の編集とか、ピクセルメータープロでも写真の編集っていうのはできるんですが、合成とかじゃなくてダイレクトにいろんな編集をしたい、カメラのロー形式も読み込みたいっていうところのニーズってないなって感じてたんですが、ちょっと違うベクトルであったんですね。それがフォトメーターというものです。フォトメーターというアプリを使えば、これはちょっと別のものに、このクリエイタースタジオに入ってないんですけど、これを使えば要はライトルームアプリのようなことがあっこまではいけないんですけど、ある程度できます。ちょっとこれ僕発見してからいやめっちゃいいやんと思ってこれ買っちゃったんですよ。ちょっと開けるとこんな感じのアプリですね。このフォトメーターって何かっていうと、これめちゃくちゃいいのが iPhone のカメラロールと同じ反映ができるんですね。なのでちょっと今アルバム作ってますけど、この普通に iPhone とかでカメラとかで保存したら何でもかんでもここで一気にできるんですよね。いちいちアプリに取り込む必要がなくて、カメラロールのように変更が加えられるんですよ。例えばこういった写真とか、これ iPhone で撮ったかな、見ていくとですね、例えばこの下のプリセットとかを元にスタートして、でここから上に上げていって、こういう風に露光量を変えたりとかできたりしますし、マジでライトルームみたいな動きですよね。でこのカーブとかを消したければここだけ消してあげたりすることもできるし、あとラットも使うことができたりしますし、あとここ粒子入れれたりするので、あえてザラザラっぽい表現を使うこともできたりします。でもちろんこういう風に特定のカラーの配色だけを使っていくことができたりしますから、これ結構いいなと思って、で色相とサイドとかでこういう風に全体のバランスとかも変えれたりしますし、ちょっとサイド濃いかこう抑えていくみたいなこともできたりしますね。で画像レイヤー自体も足すことは一応できますので、これで、対象を選択して人物とかを検出はできます。ただライトルームのように目とか肌とかより特定のパーツの検出はできないので、ちょっとそこら辺はやっぱ使いづらさっていうのはあるんですが、ただでもこう大雑把なマスクぐらいはできるような仕様になっています。でもうちょいレイヤー追加して、ブラシとか線形グラデーションを入れてあげて、これでライトルームのような変更を加えていくことができますので、このアプリ結構いいなと思います。これで完了すればもうカメラロールのこの写真自体もこれになってるんですよ。これめっちゃ良くないですか。でもちろんこの編集内容をコピーして、それで違う写真とかに
ペーストをねすることもできたりしますので、ちょっと分かりづらいんですが、ペーストをねすることもできたりします。これ有料アプリになるので、年払いなのか月額払いなのか、もう2万円で買い切るかみたいな料金プランにはなってるんで、ちょっと追加投資にはなっちゃうので、このクリエイタースタジオに入ってないっていうのがね結構大きな欠点ではあるんですが、僕はねその写真のロー写真とかの現像をしたいってなった時に、モバイルとかでしたいってなった時に、これがね1個抜け道があるなっていうところが結構でかかったので、ちょっとご紹介をさせていただきましたっていうねアプリがあるので、こういったところでねニーズを満たせる方は、もちろんこの Apple Creator Studio がいいと思うんです。ただ Adobe をね使い続けるべき人みたいなところで言うと、やっぱりチームとか代理店とか印刷所とかとね連携が必須な方はやっぱり必要。特に業界標準としてねプロジェクトの共有であったりとか AI のイラストレーター形式でのね納品が必要っていう場合もあったりすると思うんですよ。実際にね僕ちょっと最近いろんなこう業務でイラストレーターのねプロジェクトファイル納品がね前提みたいな時やっぱちょっとあって、そこはねやっぱ捨てれないなっていう感じがやっぱしちゃうんですよね。であとは Windows でも使用するっていう方は結構もう前提としてねやっぱりこれ使えないので、ここは大事だと思いますし、あとはね Adobe フォントです。これも結構大事。Adobe のフォントをね対応してる方は、そこ Adobe をねやめてしまうとその Adobe のフォントも使えなくなると思うので、ここもねちょっと注意点にはなりますよね。っていうのがざっとではあるんですけど、大まかな使い分けの、手段と選び方になるのかなというふうには感じました。なのですでにねゴリゴリ実務でねもう Adobe を使ってる人には正直難しいとは思うんですけど、僕ね最近ぶっちゃけAdobe のクリエイティブクラウドを一回解約してみたんですよ。で今フォトプランとイラストレーターだけにしてるんですけど、ちょっとね検証してみるっていうのはいいかもしれませんね。なのでこの Apple Creator Studio と Adobe の一部のソフトだけみたいなのでも完結できるかもしれないんで、ちょっとね自分のやることに合わせてここはね探ってもらえたらなと思います。ということで最後大事なところ、既存ユーザーはどうなるのか、そして途中で解約した場合についてもね注意点をお話ししておきます。まずアプリをね買い切りですでに購入しているユーザーは継続して今後も利用可能になっているとのことです。既存のねアプリを購入した方にも継続的なねアップデートの提供はあるとのことですし、あとは iWork とかのね生産性アプリとかも引き続きね無料で全然使っていくこともできます。なのでサブスク限定機能みたいなのがね、必要じゃなければ今すぐにね乗り換える必要っていうのもないんじゃないか、新しく登録する必要っていうのもあまりないのかもしれないんですけど、とはいえ今後ねその買い切りとサブスクの、大きな差っていうのがもしかしたら広がっていくかもしれませんよね。であとは途中で解約した場合ですね、これはですね Apple Creator Studio のねサブスクリプションが有効な時に、作ったコンテンツプロジェクトっていうのはそのねライセンス自体は引き続き提供されます。これにはコンテンツハブからね生成した、追加した画像っていうものもね含まれるとのことなので、サブスク期間中に作ったものは、ずっとね使っていくことができるようになります。一方で Final Cut Logic Pro とか Pixelmator Pro のねプロジェクトっていうのは途中で解約をしたとしても一応ねデバイス上には残って、他のデバイスにねコピーをしてねまた別で使ったりとか、あるいはそれらを共有したりすることっていうのはできたりします。ただ Final Cut Logic Pro Pixelmator 自体を、起動させたりとかねプロジェクトを開いたりするっていうのにはサブスクリプションへの登録がまた必要にはなってくるので、ファイルの共有とかコピペっていうのはできるけど開くことはできない、そこからまた手を加えることはできないという認識がいいんじゃないかなと思います。でキーノート、ページズ、ナンバーズ、フリーボードだとかね書類とかもここも作ってしまえば、それらを変更されることはなく後から編集をすることもできます。ただ有料機能を使った編集をさらにねまた再調整したり新たに加えるっていうことはできないので、なので基本的には作ったものは守られるよと、そこから手を加えたりするのはまたね再登録が必要だと思っていただければいいんじゃないかなというふうに思います。はい、ということでいかがだったでしょうか。 Apple Creator Studio を紹介させていただきました。新機能もね、もちろん魅力的ではあったんですけど、何よりもやっぱサブスクで始められることで全部が使えてしまうところがやっぱり醍醐味なんじゃないかなと個人的には思っています。特にねやっぱ個人クリエイターさんはねこの Apple Creator Studio を契約してしまえば大多数のねクリエイターさんはもう事足りると思いますし、やっぱり学生さんですよね。やっぱ500円とかでさこれら全部使えるのはちょっとあまりにも太っ腹やなと思います。でしかも Mac 購入すれば3ヶ月ね一旦無料で使えますから、いやーこれいいよね。ほんまにこのクリエイティブっていうところのハードルのね低さっていうか始めやすさっていうのは本当にね大貢献してるやっぱサービスなんじゃないかなと思います。ただ一方でもっと長期で考える場合ですよね、10年とか使うってなるとやっぱりサブスクというところに懸念点が出てきますよね。もちろんやっぱ5万円でファイナルカットだけを使うんだったら買い切った方が安く済むわけで、10年とか使ったらだって10何万とかでしょ。なのでやっぱりサブスクでもっと長期っていう視点ではここはね、どうなのかなっていうのはやっぱあるのと、あとやっぱサブスクというねところの
性質上やっぱ今後のね値上げっていうのも考えられなくはないので、始めやすさはあるんだけど、こうより長期になると負担は増えると。とはいえね、やっぱ挑戦っていうねやりやすさっていうのは確実にね上がってる気はするので、ちょっとねよくご自身でも考えて、どういった形で使っていくっていうのはしっかりとね検討していただく必要はあるのかなと思います。ということで皆さん、今回いかがだったでしょうか。最後まで見ていただきありがとうございました。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。